なんだよ、お前、俺に逆らうのか。だったら離婚だな。最初からこれさえ手に入れば、お前なんていらないからな。夫は私の通帳をひらひらと見せびらかしている。ああ、引き出しから消えてると思ったら、やっぱりあなたが持ち出したんだ。この3000万は手切れ金として俺がもらう。あ、そう。じゃあ離婚でいいけど。あなた、絶対後悔することになるわね。後悔するわけないだろ。そうですか。じゃあ、離婚届を今ここで書いてください。私はのぞみ。とある企業で働く会社員だ。私にはマサトという夫がいるのだが、彼は二人目の夫だ。最初の夫とは死別した。私は彼の死により3000万の保険金を受け取ったが、彼の命が3000万と言われた気がしてとても悲しかった。彼が最後に残してくれたお金ではあるが、そのお金を使うことなどできない。これを使ってしまったら、彼の思い出が失われてしまうような感覚に陥ってしまうのではないかと不安になる。だから私はこのお金をずっと使わずに眠らせていた。あれから5年が経った今もそのお金に手をつけることはしていない。私は働いているし、それに頼らなくても十分生活ができている。きっとこのまま一生使わないかもしれない。彼だったら、どんな形でお金を使ってほしいだろうか。やはり彼が望んでいた子供関連のことに寄付をすることが一番かもしれない。そんなことをふと考える。私と彼はお互いに子供を望んでいたが、妊活をする前に彼の病が発覚し、結局私たちは子供を授かることができなかった。それなら、いっそのこと児童施設に寄付をした方がいいのかな。なんて考えていた。そんな時、出会ったのが今の夫だ。夫との出会いは取引先でのことだった。打ち合わせをしたうちの一人が夫で、その後、接点が増えると自然に距離が近づいた。夫から交際を申し込まれるまで、そんなに時間はかからなかったが、私にはきちんと伝えておくべきことがある。お気持ちはとても嬉しいです。ただ、私には忘れられない人がいるんです。私は過去に結婚をしていました。そうだったんですか。離婚したということですか。いえ、厳密には死別です。それは、大変な思いをされたんですね。そうですね。私は今でも彼のお墓参りを欠かしていません。ですから、その、マサトさんのお気持ちはとても嬉しいのですが。すみません。お付き合いをすることはできません。どうしてですか。え、だって、元夫の墓参りに行く彼女なんて嫌でしょ。いえ、そんな気持ちは全くありません。むしろ一度ご挨拶に伺いたいです。それで彼にものぞみさんと交際する許しを請いたいです。まさかそんな返事が返ってくるとは思わなかった。大抵の男性はこんなことを話せば引くだろう。しかし夫は全く引くことなく、私に理解を示してくれた。この時、私は夫のことをとても器の大きな人なのだと誤解した。夫にはすでに綿密に練られた醜い計画があったのに、私はそれに気がつくことができなかったのだ。その後、夫は本当にお墓参りについてきて手を合わせていた。そんな日々が半年ほど続いた頃に、もう一度交際を申し込まれ、私は彼の本性に気がつくことなく交際を受け入れてしまった。結婚をした時もそう。彼を懐の深い人だと錯覚し、籍を入れてしまったのだ。しかし籍を入れて1ヶ月も経たないうちに、夫はこれまでとは違った行動をとった。ねえ、俺たち籍入れたよね。ええ、そうね。あのさ、元夫さんの墓参り、遠慮してくれないかな。え、どうして？だって俺が夫になったんだしさ。
気持ちのよしいものではないよね。夫の言っていることは間違ってはいないと思う。確かに前の人のことを引きずって目の前でお墓参りになんて行かれたら、通常は気持ちのよしいものではないだろう。しかし夫は結婚の時、そのことも受け入れると言ってくれたはずだ。私は夫からこの発言を受けたことで、少しずつ私が感じていた夫像が崩れていった。結局私は言葉を濁し、このことに関して答えを出すことはしなかった。そしてまた数ヶ月が経つと、夫とはこれまでになかった話をするのだ。あのさ、そろそろ母さんたちと同居しようと思ってるんだ。あなた、そういう気持ちがあったの？うん。年々両親も老いてくるしさ、そろそろ親孝行をする時かなって考えてる。そっか。そういうことは結婚前に話してほしかったな。だって聞かなかったでしょ。そうだけど、確かに私は同居に関して話を詰めたことはない。義両親も悪い人たちではないが、やはり同居となるといろんなことへ気を使うことになる。それに問題も少なからず出てくるだろう。同居って、私たちがお父さんたちの家に入るってこと？まあ、それもありだけど、正直それは得策とは言えないよね。お互いの通勤も大変になるだろそうだね。う。だからさ、いっそのこと家を建てようと思うんだ。二世帯にすれば望みも気を使わずに済むでしょ。うん。夫は一人息子だし、いずれは義両親の面倒を見ることになるであろうことは理解していた。二世帯となれば最低限のプライベートは守られる。義両親たちもずかずかとテリトリーを荒らすタイプでもないし、悪くない話だと思った。じゃあ、その方向で進めようか。お父さんたちとも相談して決めなきゃね。ああ、俺が話しておくから問題ないよ。でさ、のぞみ、いくら出せる？それは頭金のこと。まあ、そうだね。あなたはどのくらいを考えているの300万ってとこかな。本音を言えば、それだけ。と思ってしまった。これまで両親との二世帯住宅を考えていたのであれば、もっと頭金は出せるものではないだろうか。あのさ、のぞみは結構貯蓄してるよね。まあ、ずっと働いてるし、それなりにね。いくらぐらい貯蓄ある？あなたは？ 2000万くらいかな。え、それで頭金300万なの？ローンは利子がバカにならないから、2000万あるなら1500万くらいは頭金に使えるんじゃない？まあ、そうだけど、人生何があるかわからないからさ。で、のぞみはどのくらい1000万くらいかな。これは嘘である。本当はかなりの額を貯め込んでいるが、この時、私は正直に答えることを躊躇した。え、それだけ？やばい。バレたか？のぞみの通帳を見せて。じゃあ、先にあなたの通帳を見せてくれる？すると夫はあからさまにムッとした。どうして俺の通帳を見せなきゃならないの？だって、あなたが先に私の通帳を見せてって言ったんでしょ。私にそれを望むなら、あなたが先に自分の通帳を見せるべきでしょ。じゃあ、いい。とても嫌な予感がした。そして私は即座にある行動に出た。まあ、これはいわばトラップだ。彼がこれに引っかかるようなことがあれば、彼との将来はないと判断した。しかし彼は予想を上回る行動を起こすのだ。あれから半年、夫が家のことを話してくることはなかった。このまま平穏無事でいてほしいと願ったが、その願いが叶うことはなかった。その日、私がとある場所を確認すると、悲しいかな、トラップが作動したようだ。ただいま。おかえり。
今日土地と家の契約してきたから。そう。頭金はどうしたの？俺が払ったよ。300万ね。お父さんたちはなんて？すげえ喜んでた。そうか。もはや義両親も敵とみなす。そこでだ。あとはお前の元旦那の保険金から払うことにしたから。お前嘘つきだな。3000万も通帳に入ってるじゃん。ええ、そうね。これでだいぶ豪勢な家を建てることができるな。そんなこと許されるわけないでしょ。は、新しい家は母さんたちにプレゼントするんだ。お前もちゃんと協力しろよ。協力って、いきなり土地と家の契約してきたって事後報告されて協力も何もないでしょ。なんだよお前、俺に逆らうのか。だったら離婚だな。最初からこれさえ手に入ればお前なんていらないからな。夫は私の通帳をひらひらと見せびらかしている。ああ、引き出しから消えてると思ったら、やっぱりあなたが持ち出したんだ。この3000万は手切れ金として俺がもらう。あ、そう。じゃあ離婚でいいけど。あなた、絶対後悔することになるわね。後悔するわけないだろ。そうですか。じゃあ、離婚届を今ここで書いてください。お前、用意がいいな。夫は目の前に出された離婚届に少しだけ動揺する様子を見せたが、通帳を手にしたことで有頂天にでもなっていたんだろうね。速攻で離婚届を書き上げた。じゃあ、あなたはこの家から出て行ってね。私は離婚届を出してくるから。ああ、そうだな。もともとここはお前が借りてるところだしな。おっとその前に、この通帳の暗証番号を教えろよ。ああ、そうだったね。私は夫に暗証番号を告げた。後から返せとか言うなよな。言わないよ。あなた、その通帳お気に入りみたいだし、あげるよ。私はその日のうちに離婚届を提出し、夫と離婚した。新婚のまま元夫との生活は幕を閉じたが、全く後悔していない。むしろこんな金野郎と籍を入れてしまったことが悔やまれる。そして次の日、元夫からは着信の嵐だ。直接、現場を見れなかったことがとても残念だ。私は上機嫌で電話に出た。はいはい。お前、ふざけんなよ。俺のこと騙しやがって。え、あの通帳、すっからかんじゃねえかよ。ああ、中身。そうだよ。保険金の3000万、どこやったんだよ。そんなの私が持ってるに決まってるでしょ。私はあの日の会話から元夫の行動を警戒し、保険金をすべて別口座に移し替えたのだ。そしてトラップを仕掛けるため、通帳記入はしなかった。元夫はそれにまんまと引っかかった。まさかこんなにも簡単に引っかかるとは、本当に笑える人だ。バカだね。3000万あるって思ったから、自分の貯金全部頭金に回しちゃったんでしょ。あなたの貯蓄300万ちょっとだもんね。なんでお前がそれ、知ってんだよ。あなたと同じことをしただけよ。あなたの通帳を盗み見たからに決まってるでしょ。まあ、私は盗み出すことまではしなかったけどね。すっからかんの通帳になんて興味ないから。あの3000万は夫婦の共有財産だろ。そんなわけないじゃん。あれは私があなたと結婚前から持っていたお金なんだから。結婚前の資産は共有財産に該当しないよ。え、本当に。ググりなよ。すると元夫の声色が変わった。ねえのぞみ。俺さ、もう契約しちゃってて家のこと話が進んじゃってる。助けてくれるよね。は、助けるわけないでしょ。あなたと私はもう他人なんですけど。
また婚姻届出せば問題ないでしょ。は、あなたは私のお金が目当てだったって言ってたじゃない。そんな人のもとに戻るわけないでしょ。あなたが頼るべきはあなたの両親です。一緒に住むんだから自分の親に助け求めてよね。あれ？でもおかしいな。後悔しないんじゃなかったっけ？あなたの声色から察するに、随分と後悔なさっているようですけどね。もう私に連絡してこないでね。ブロックしておきます。私は悲鳴のような声を上げている元夫を無視して電話を切った。それから1ヶ月、元義両親が私を訪ねてきたことで、事の真相が明らかになった。なんと義両親は昨日、私と元夫が離婚したことを知ったのだという。そして家を建てているということも寝耳に水だったそうだ。つまり元夫が勝手に暴走して、2世帯を建てようとしていたということだ。彼らは床に頭をこすりつけてまで私に謝罪した。そして私も一瞬でも彼らを敵に意識したことを詫びた。彼らは不憫なほど気の優しい人たちだ。離婚後の私のメンタルをとても気にしてくれていた。そんな素敵なご両親を持っているにもかかわらず、元夫だけ異世界の住人のようだ。彼らからすれば元夫は一人息子だ。てっきり元夫に救いの手を差し伸べるのかと思いきや、彼らは元夫からのヘルプを突っぱねた。そして彼らの話では家を建てる契約は破棄したが、土地はどうすることもできず元夫がローンを支払い続けているそうだ。ほんと滑稽だよね。更地は税金が跳ね上がる。プレハブでも建ててれば税金は安くなるが、そんなことを教えてやる義理はない。せいぜい売れるまで高い税金を払い続けるがいい。今日は1ヶ月ぶりのお墓参りに来ている。私はこれまでのことをお墓の前で詫びた。彼の残してくれたお金を守ることができて本当に良かったと思っている。私は後日、手続きをして彼の保険金を児童施設に寄付する手続きを取った。きっと彼も喜んでくれるに違いない。そして今回の騒動は実直に反省しようと思う。もう私が結婚することは二度とないだろう。いつか彼に会える時まで自分の人生を全力で生きていこうと思っている。